で、ここからは公正証書遺言の方が有利な話です。で、公正証書遺言はまず兼任というのがいらないです。事実証書遺言は必要です。じゃあ兼任って何なのかっていうことなんですけれども、兼任というのは相続が実際起きた後に遺言書を家庭裁判所に持って行って行う開封式みたいなイメージですね。そんなイメージを持っていただけるといいんですけれども、そこの場所で何をするかっていうと、事実証書遺言だと簡単に書き換えられちゃったりするもんですから、そうなっては困ります。なので早い段階で家庭裁判所にコピーを保存して、この状態は相続が起きた時の状態のままですよという証明をする、これが兼任なんですね。でまず何が問題なのかというと、1個目はね、やっぱり時間がかかるんですよ。これ家庭裁判所でやらないといけないので、まず家庭裁判所に申し込み、申し立てなんて言うんですけれども、兼任してくださいねっていう申し込みをするためにいろんな書類を集めないといけないわけですね。戸籍謄本、生まれるまで遡るものとかたくさん集めないといけない。これだけでも、1ヶ月から1ヶ月半とか相続関係によりますけれどもかかったりします。その後にようやく申し立てをしたら家庭裁判所も混み具合がありますので、じゃあ今すぐやりましょうというわけにはいかないです。だいたい1ヶ月とか1ヶ月半とかそのぐらい後になってしまいます。でこの期間内に何をするのかっていうと、もちろん裁判所の空き状況のこともありますが、相続人全員に通知をしたりするんですね。その通知期間もあるので、とにかく実際にこの遺言書を使って手続きをするまでに相続が起きてから3ヶ月近くかかることは珍しくないということですね。まずはこのイメージを持っていただきたい。